爪が割れるとかありますよね。そうです、フォルテです。おはようございますよ。なんでこんな動画を撮ってるかというと、ピアノを弾いてる人なら誰しも経験ある指の怪我、まあ、指の怪我って言っても使えなくなるような感じではなくて、皮がむけたりとか、ピアノの演奏中に爪が剥げたりとか割れたりとかね、結構ありますよね。僕は今までそれで何回も苦しめられてきました。現に芸大の院試の前とショパンコンクールインアジアで優勝した時も、僕爪が割れてあるものを活用しながらコンクール受けたな思い出があります。演奏会前や、本番前っていうのは僕大体爪が割れたり横の方が切れたりします、指の横ら辺がね。で、理由としては多分演奏会前になるとちょっとね調子乗って本気で弾きまくったことによって指が限界を迎えるということがあります。ですが今回僕が傷つけたのは、腰中にちょっと指をピッて切ってしまってね、笹むけみたいな感じになってしまってちょっとヒリヒリすると。だから例えばピアノ弾くときにそこが当たると痛いみたいな、で早く治したいみたいな感じです。で、よくあるのが、僕こうやってピアノ弾いてたときにここの先ちょっと爪とお肉のここの部分が叩きすぎたことによってものすごくひび割れとか切れたりとかしたことが小学校の時ありました。で、小学校の時からその時の対処法として言われてたのが絆創膏をする。その絆創膏はしかも普通の絆創膏だとやっぱりタッチの感じが変わってしまって弾きにくくなるってことで、昔から先生に言われてやってたことがあります。それが水絆創膏、液体絆創膏とも言います。今回商品する紹介はこちらとなっております。液体絆創膏、皆さん今まで手の痛みとかよくね感じたことがあると思うんですけども、なんかよくあるのが手をピッて切ってしまうと洗い物とかするときに染みちゃうよっていう、そうなんです。それを防ぐためにあるようなものです。皆さん液体絆創膏って知ってますか？こちらは消毒もついてて液体絆創膏で、巻かずに液体を上に乗っけて固めて絆創膏のようなものにするものです。実際にやっていきましょう。僕はちょっとここの見せるがましいんですけども、薬指の横をちょっとねピッて切っちゃってるので、これにちょっと塗っていきます。値段は確か400円ぐらいです。400円ぐらいで治るんだったらね全然いいかなと思います。中にあるのがこちらです。 5g 入ってるでしょうです。これは水仕事やレジャーに靴ずれにっていうのを向いてますって書いてるんですけども、ピアニストにも向いてます。今から塗り始めてみようと思います。この液体絆創膏をゲットし、じゃあこの薬指のちょっとあの切れてるところの上にふたーっとたっぷりつけてあげます。結構たっぷりめで大丈夫です。これが乗っかりましたよね。乗っかったら何をするか、では乾燥させてあげます。で、少し形を整えます。で、さらに上から、あ、これもかけすぎになるぐらいで大丈夫です。このぐらい乗っけましょう。ドライヤーだったり自分のバラ色の香りがする吐息をかけてあげます。あう、染みる染みる染みるぜ、染みこーん、染みるぜ、シスコーン。これをすることによって一気に保護が働きます。僕の指を保護してくれます。もうちょっと待ちましょう。まだ固まってないですね。もうちょっと待ちましょう。プクプクってなってくるんですよ。プクプクって、まだですね。これ結構時間かかるんですけども、これをすることによって弾いてても少し痛くなくなることができます。結構あるのがピアノを弾いてて血まみれになったりとか、爪が割れて痛くて弾けないとか、ささくれピッてやっちゃって痛くなってしまって痛えみたいな、広いパッセージで当てる感じの打鍵だったらものすごく手がジーンってくるやつとかね、それをね少しでももう10割痛いのを9割にできただけでものすごく変わるので、そのためにもこれは僕は大事にしてます。で、お風呂とか入った時にもこれをしたまま入れるので弾いてくれます。でも普通の絆創膏だったらこうやってぐるぐる巻いてたら、風呂に入ってたらぐにゃーってなりますよね。こうやって貼っとってぐちゃってなりますよね。もう僕それが嫌でたまらないのと、絆創膏をつけてるっていう感覚がちょっと指にあるとものすごく弾きにくくなっちゃうんですよ。だから僕は水絆創膏にしてます。で、いろんな水絆創膏の種類があって、これ以外でもペタペタ塗る感じのハケがついてるパターンもあったりとか、いろんなものがあるので、
ぜひドラッグストアに行って液体絆創膏を見てみてください。バンドエイドとかよりもピアニストとかその指を使う人にとっては指に刺激があって指が痛ってなる人にとっては多分液体絆創膏とかの方が合ってると思います。あとね、よくあるのがピアノ弾けすぎてここの手の皮が薄くなってしまうと、そうなった時に結構痛くいよっていうことが結構あると思うので、それを防ぐこともできます。痛くなった時に1個液体絆創膏を上に塗っておくと層ができて熱くなるので痛さを少しカバーできます。その面でも僕小学校の時は毎日のようにつけてました。母の鬼の特訓があったので、もう液体絆創膏をピタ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 塗ってね、もう本当に指が水ぶくれのようにでかくなってました。液体絆創膏だけで、話は終わりました。そろそろこの小話が済んだ頃には液体絆創膏が乾いてると思いますので、そろそろ見てみたいなと思いますよ。さあ見ましょう皆さん。3、2、1と言ったら見せますのでね、もう少しお待ちください。まだですね、今これはレアチーズケーキぐらいの柔らかさですね。僕触ったことあるので分かります。レアチーズケーキを皆さんレアチーズ触ったことありますか？僕は結構レアチーズケーキ触るのが結構好きでね、理由としてはなんかふにゃーってなってからね、あそこすりの中でふわーって口の中で広がる、あれがものすごく好きなんですよ。でも僕結構ケーキはモンブランが好きですよ。皆さんどんなケーキが好きですか？僕ショートケーキよりもモンブラン派なんです。モンブラン何がそんなに好きかって言ったら、あの栗のね上品さのまろやかさと洋菓子のミックスということでものすごく美味しいんですよ。生クリームと栗がものすごく合う。スーパーのモンブランが結構好きで、中学校の時に帰り際にスーパーに寄ってモンブランを片手に食べながら帰ったりもしてました。そろそろ乾いたんではないでしょうか。見てみたいと思います。ドン。粒組ぐらいの硬さになってきました。あともう少しだけ待ちましょう皆さん。そろそろ見たいと思います。それではドン。はい、このぐらいの硬さでいいんではないんでしょうか。はい、結構固まってますね。皆さん見えますか？普通の指がこれ、水絆創膏してない指がこっちです。水絆創膏した指がこっちです。保護されてますよね。わかりますか？この保護されたことによってピアノを弾いてるときに痛さを少しでも軽減できるかなと思います。皆さんもぜひやってみてください。これを剥がす方法があるんですけども、何だと思いますか？そうです、半強制的にガッて剥がしたらもうすぐ取れるので、でね、もうこれを別にね体に害がないと思っておるので、もう皆さんベタベタとつけてください。機能、効果、すり傷、切り傷、刺し傷、かき傷、靴ずれ、傷ついた面への消毒保護ができると書いております。アルコール成分の匂いがするのと、アラビックヤマトの海苔の匂いがします。エタノールが入ってるので、まあ軽くアルコール成分が入ってるのかなと思います。これで多分消毒の効果があるんではないかなと思います。これはかなりね、普通にすぐどこでも売ってるから、とりあえず持っとくといいと思います。別に高いものでもないし、400〜500円だし、まあみんなよくあることなんですよ。指を切ったりとか、ささくれピーやって痛くなっちゃったりとか、あ、ささくれピーやってね、ちょっとね、少しやる予定だったのが、意外とビリビリビリって言ってからね、血が出ることはよくありますよね。僕もありました。爪を深爪しすぎたりとか、そういう時って結構痛くなるくないですか？僕、爪は1日に1回も切らんわ。1日に1回切ったら爪なくなるわな。1週間に2回ぐらい切るので、1週間に1回から2回ぐらいは爪を調節するので、で、時々深爪になっちゃうんです。やりすぎちゃってね。結構すぐ爪伸びたら気になってしまうので、ピアノやってると。だからね、結構爪を切って、時々深爪をよくするので、その深爪した時に、あえてそのビーズ絆創膏を上から塗ってあげて、少しでも痛さを軽減しております。こんな考えがあると思います。深爪するまで切らんでいいのに。そうなんですよ。僕でもそれが我慢できずに爪切っちゃうんです。深爪した方がいいと思ってます。その理由としてはね、爪がね、やっぱ伸びてしまうとピアノ弾くときにカチカチちょっと音が鳴ったりとか、少し自分の許容範囲よりも超えてしまうとすごくピアノが弾きにくくなるんです。爪っていうのはそのぐらい結構ね、大事で、とあるピアニストで聞いたのが、演奏会で有名なピアニストで、深爪しすぎたから演奏会中断しますとかいうのが結構平気であるから、そのぐらいみんな指は大事なので気をつけましょう。で、それを防止するために液体絆創膏などを使ってみてください。僕的にはバンドエイドとかよりも指の怪我とか指のささくれとか爪深爪の痛いとかはね、やっぱりこのバンドエイドではなくて液体絆創膏の方がおすすめなので、皆さん使ってみてもらえたらなと思います。すぐ調べて買ってみましょう。300円ぐらいで売ってるのでそんなに損ではないと思います。それではそんな感じで。
それではグッバイ。見てくれてありがとね。よければグッと押してて、なんならチャンネル登録してね。ボイマッチョ、ウソマッチョ、マッチョマッチョマッスルボイ、マッチョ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 。